こんにちは、アキスキッチンのアキです。今回は小松菜のおひたしを作ります。材料はこれだけです。これだけの食材を使っておひたしを作ります。小松菜は水で洗ったら、このように十字で切り込みを入れます。切り込みを入れることによって、茹でた時に火が通りやすくするためです。茎側の方が葉に比べて火が通りづらいため、このようなことをしています。このように熱湯の準備ができたら、茎の方から茹でていきます。目安として茎はだいたい20秒間茹でます。葉の部分は約10秒間茹でましょう。茹で上がったらすぐに氷水につけましょう。氷水につけることによって、小松菜の綺麗な緑色が飛ぶのを防ぐことができます。冷めたらこのように手で軽く絞りましょう。絞りすぎてしまうと、ほうれん草の繊維だけが残ってしまい、美味しくなくなってしまいます。絞ったら、このように先の部分を包丁で切って、だいたい5センチぐらいの大きさにカットします。鍋に調味料を加えます。水が 200cc と醤油が大さじ2、みりんが大さじ2、お酒が大さじ2と2分の1、だしの素を少し加えて強火で沸騰させます。沸騰してきたので、これで完成です。ボウルに移して完全に冷めるのを待ちます。冷めたらこれで完成なので、盛り付けていこうと思います。盛り付けをしている間に、今回のポイントをもう一度おさらいします。小松菜は水で洗ったら十字に切り込みを入れましょう。茹で上がったらすぐに氷水に入れて軽く絞りましょう。以上、これらの点を踏まえた上で、小松菜のおひたし作ってみてください。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ではまた会いましょう。バイバイ。